富山澄夫は日本の元女子プロレスラー JWP 女子プロレスに所属していた身長 160cm 体重 65kg 血液型大型神奈川県相模原市出身本名の富山澄夫及びサブローのリングネームで活動していた全日本女子プロレスから1988年に本名でデビュー いわゆる昭和63年組であり、井上京子や井上隆子、吉田真理子などと同期。その後、怪我により引退するが、1990年、ジャパン女子プロレスのオーディションに参加し、合格、再デビューを目指すもジャパン女子が団体としての機能を失い解散する。その後、JWP 女子プロレスに練習生として旗揚げ、前の合宿から参加し、 1992年に念願の再デビューを果たす。JWP ではキャンディーを靴と同期に当たる。度重なる不祥欠場などから低迷するも、1995年から男性的なルックスやハスキーボイスを活かしたサブローという江戸っ子大工キャラクターに改名、変身し、後に妹キャラのフサちゃんを加えたサブちゃんフサちゃんというユニットを組んで、 JWP の前座で活躍する。また、同年に新たに旗揚げされ、JWP とも交流戦、対抗戦を行っていたガイ、ガエアジャパンのボンバー校とライバル関係を築き、シングルタックを問わず対戦を重ね、JWP とガエアジャパンの最前線に立つ機会が増えた。1996年12月28日、JWP 女子プロレスの後楽園。 ホール大会にと農地とともに引退。ありがとうございます。